吉谷の流儀192条ですかね。まあ、さっきね対談してたんですよ。で今対談終わってすぐアウトプットなんですけど、まあ、カメラ転売でねもう2年半ぐらいかな始めて、でまあずっと、まあ、月10万ぐらい稼げるようになってまあ音楽のね仕事を音楽やりながら、まあ、自分が好きな音楽活動ですねやりながら、まあ、コンビニのバイト収録深夜やりながら、まあ、隙間時間でやるみたいな感じでやってんですけど、まあ、ずっと稼いでる斉藤先生ですねと対談して思ったことをちょっと、まあ、タイトルどうしようかな、タイトルは後で考えます。うん、でなんかみんな最初そのなんかまあいろんな稼ぎ方ね ありますよ。まあ、何が稼げるとか何が稼げないとかいろいろな論争はあると思うんですけど、まあ、僕は見てきてますけど15年ね、僕15年見てきての僕の見解は何やっても稼げます。何やってもだってそのそこで稼いでるプロがいるわけなんですよ。だから稼げないってことは誰も稼げてないってことなんですよ。わかります？もし稼げないんだったらそこの稼ぎ方で誰も稼いでないってことなんですよ。例えば FX が怪しいって思う人もいるだろうし、バイナリーが怪しいと思う人もいるだろうし、日経225が怪しいと思う人もいるだろうし、株式は危ないとかね、株式投資は危ないとか思う人もいるかもしれないですけど、例えば BNF さんとかね、投資でね200億ぐらい作ってる人はいるわけじゃないですか。じゃあそれ誰一人、まあウォーレン・バフェットとかいるわけじゃないですか。じゃあそこの市場で誰一人稼いでないんだったら、それは稼げないかもしれないですけど、少なくても稼いでる人がいるわけですよ。ただここに対してじゃあ自分でもできるのかなって話なんですね。不安のところ要素っていうのはだから稼げるんですよ。ただし、なんでその怪しいとか稼げないとかなんかそういう論争するのかっていうと、それは自分ができるのかできないのかってただそれだけですよね。稼いでる人いいんだから。ね。じゃあ自分がじゃあ稼いでいく上で何が大事かっていうと、まあ斉藤先生も言ってましたけど、やっぱ徹底的に真似る、徹底的にやるってことなんですよ。で、そのまあドリアカではね、パクレっていうね、TTP、徹底的にパクレ。ね、TTP なんです。ね。だからそのうまくいってるものをね、例えばカメラ転売だったら売ってる人がいるわけですよ。だから音声対談で言ってたのが、そのコロナのね2月3月やっぱちょっと売り上げ下がったらしいんですよ。でね、最初コロナのせいにしてたらしいんですよね。コロナだからしょうがないかなと。でも待てよと。で他の人売ってる人がいて、じゃあ俺他の人はコロナだけど売ってるのに俺なんでだろうつって、その違いを見て、じゃあその売れてる人をまたリサーチしてちょっと変えて、撮影レンズの単焦点レンズに変えて、その写真をちょっと変えたとかね。でまた結局戻ったっていうね。だからもちろん 100% うまくいくことは保証されてないけども、確率は上げられるんですよ。だってうまくいってんだから、うまくいってる方法を徹底的に真似てやるわけじゃないですか。そうすれば、うまくいく確率は上がりますよね。だってうまくいってることなんだから。そうですよね。だから 100% ではないけど確率を上げることはできると。だからこの確率を上げていくために何をしなければいけないのかっていうと、そういうことなんですよ。徹底的にパクる、真似る、リサーチするとかね。だからそれをやれば、まあ、ある程度はいきます。あとはどこまで行きたいのかって話ですね。でもはっきり言って、まあ、対談でも最終的にも言ってましたけども、それをやると自分のオリジナルになるんですよ。結局それを徹底的にやると。でもみんなそこ徹底的にやらないから自分のオリジナルも出ないし、だから最初から自分のオリジナルを作ろうとしてる人が多すぎる。無理です。最初から自分のオリジナルが作れないですよ。経験もないわけですから、知識も経験もな、ね、体験もないわけですから、最初からオリジナル無理なんですよ。だからこれね、ソニーさんがラジオを作った時もそうなんですけど、そのラジオのその基盤のこのやつってパクってるんですよ。他のまあラジオとして作ってないんだけど、そのなんだそのコイルというか、それをじゃあこれラジオに転換するみたいなね、その技術的なところを日本がアレンジしたんですよ。ジャパニーズがね。そうで、ラジオをね、こうソニーが作ってポケットラジオみたいなの作って、で世界に売ってったんですけど、それも大元はソニーが独自で開発したものじゃないですからね。そのコイルみたいな海外のものですよ。だからロータリーエンジンとかも、マツダのロータリーエンジンとかも海外でロータリーエンジン作られたんだけども、じゃそれを実用化のまでに持っていくために、またアレンジしたわけですよ。
わかります。だからマツダが01でロータリーエンジンを作ったわけではないんですよ。すでにあるものをね、じゃあどうやったらこう実用性出せんのかっていう、あの売れるまでに持っていけんのかっていうところに落とし込んでめっちゃ研究してめっちゃやったんですよ。わかります。だから01じゃないです。もうすでにあるものを加工してます、ほとんどが。これ大企業さんでも一緒ですね。その大企業でもそういうことやってるわけですし、個人の初心者が01なんか作れないですよ。だから1あるものを1まず作れるようにする、もしくは1のものを 0.1 にするとかね。だから1がある、じゃあそこからパクって自分の 0.1 作るとかね、もしくは1にプラスアルファするちょっとするとかね。だから01はね、これね、かなり難しいです、本当に。だって自分、例えば、まあ、今の話で分かりやすく言うならば、教科書をいきなり自分で作るみたいなもんです。どうですか？教科書作れます？自分で。知識もないのに。作れないですよね。最初は教科書を、あるものを見て勉強ですよね。そもそもとして、小学校からも。じゃあ今から数式作れますか？新しい。1たす1は2っていう数式、新しい数式ですよね。作れますか？それは世界に浸透させることはできるんですか？できないですよね。だからあるものを勉強する。で、あるものを勉強しきると、自分のオリジナルの公式が出てきたりするわけでしょ。だからその学者さんとかも、結局最初はあるもの、基本的なあるものを勉強してって、で、オリジナルななんかエッセンス入れたりとかして、新しいものをこう作り出していくってことをやってるわけですよ。だからね、まあ、TTP ですかね、今回は。タイトル。TTP にしましょうか。徹底的にパクれと。TTP です。まあ、これがね、もう、だから TTP、TTP を凡事徹底するって感じですかね。TTP を凡事徹底する。これでいきましょう。わかります。徹底的にパクるを凡事徹底するっていう。まずは。ここからスタートした方がいいと思います。はい。ということで、終わりたいと思います。ありがとうございます。